朝ごはんはこっちだ。ハルバプリとブジヤケサット、オムレット、でサンドイッチ。これは今日はパキスタンの伝統的なハルバプリの朝ごはんです。どうぞ。今からこれはアルブジヤですよ。アルブジヤがじゃがいものかそこから行くとひよこ豆のチャナマサラがプリと食べます。マサラドサでこれはマサラドサパリパリのサンバルが兄貴が食べるで私はハルバプリでいきます。じゃあプリを持ってて一手にやってこれで取って食べるのはうまい。久しぶり。バジはサブジ。うまい。プリをちげて、はい。あ、いい匂いな。これでちぎってそのまま見てこういう感じで上にかけて手で取ります。どうぞ。これってハルバプリ？ハルバプリ。ハルバプリ。ハルバプリでハルバはないけど今日プリバジ。プリバジ。プリバジ。今日ハルバがなかった。めっちゃ美味しい。はい。ねむちゃんの反応は？リアクションがはい、いただきます。あ、美味しいね。Abhay, good morning. My intelligent nephew. Sandwich, yes. もう何言うかな、最近の子供たちはサンドイッチばっかりだ。14時間の休憩は。もう今から行くのはもうパキスタンの飛行機ですね。はい。そしたらここに行きましょう。はい。OK, बच्चा पार्टी। OK, बॉस। हाँ भाई ये तो चल रही है हमारे साथ में। आ जाओ भाई, मिलते हैं इंशाल्लाह, ठीक है? ओके, खुदा हाफिज। हाय, नेम इज जेम्बो आइता भाई। ओके भाई, यंग बॉयज। बाय बाय। हाँ,行きましょう。もうドライビングトゥ今からも空港でカラチ行くためにではではもうアブダビ空港に着きました。これはアブダビエアポート。ओके भाई, खुदा हाफिज। मिलते हैं फिर इंशाल्लाह एक आधे दिन में, ठीक है ना? ओके भाई, बाय बाय, खुदा हाफिज। ड्राइव केयरफुली बेटा।ではアブダビ空港に入りました。おいにいるの時間ですからこういう感じになります。これえらい入館も終わりましたね。入館が終わってその次は今からデューティーフリーだな。ねむちゃんの靴にピピされたからな。最悪のことあったよ。携帯が忘れてた。チェックインのカウンターに携帯忘れて、まあ一応そこで電話したらチェックインの人が持ってたけど、セキュリティまでに来てください言われて、まあやっと30分経っていて、ハディアの The Good Staff が She helped me ね。カウンターも終わってもう飛行機の中に入ります。アブダビはもう終わってないけど、あとSorry sir。あとはもう大体5日間の後に戻りましょう。Where I have to go? Yes, here you are, man. 無事に着陸しました。着陸まだしてないけど、中に入ってしまったね。入りました。中に入りました。そこからまた行った。水。
まあ仕方ない、友達からの暴力は普通ですから仕方ない。はい、一回あげてください。これ何書いてるの？タンドリーチキン。プレインパラータ。あ、パラタの中にタンドリーチキン。こちらはケーキ、お水、マサラスティックス。何？マサラスティックス。マサラスティック、おかずとティッシュでございます。あ、中にあるから、そうか。出てた。出てたね。出てた。はい、あ、そのままで、はい、こんな感じで。なんだった、ちょっと味を。と辛いタンドリーチキン。タンドリーチキンか。パラタとタンドリーチキンでございます。これは今日はキーマとラオとあとシャミケバブ。こっちの大先輩の家で。シャミケバブはもううますぎる。今食べてないけど。あとはスイーツ。